はい、ダンです。こちらですね、レターの方で、文章でお伝えしきれなかった部分について、ちょっと、お話したいと思うんですけれども、まずですね、このままでは一生貧乏にっていう話ですね。大企業にですね、勤めてるから大丈夫とか、あと、共働きだから大丈夫っていうふうに勘違いしてる人が結構いるんですけれども、甘い考えと言わざるを得ないですね。まず、お金の知識がない時点で、多少所得が多いくらいでは、誤差レベルなんですよね。いつか貧乏になってしまうと。このまま日本でですね、働いていると、貧乏になってしまうということになってしまいます。で、もちろんですね、一生働き続ければですね、生活自体はできると思うんですけれども、それは貧乏人としての生活になってしまうと。本当に、様々な、日本の状況を考えると、どんどん相対的貧困というのは進んでいくのだかなという状況ですね。そんな中ですね、それは嫌なので、やっぱりその会社以外の収入源をと、もう一つ収入源をと考えてもですね、ビジョンも持たずにですね、がむしゃらに行動したり、犬も歩けば棒に当たるっていう言葉があるんですけども、まさにそのようにですね、動いてみたりとか、いわゆる戦略すらなくですね、なんとなくビジネスやってる人があまりにも多いんですよね。で、これだと稼げるはずがないです。稼げる人っていうのは、どんな業界でもきちんとした理由を持ってるんですよね。で、適当にやったら当たったっていうことはほぼ現実にはないですね。なので、本当に戦略、どういうふうに進めていくかっていうのは本当に大事だなと。で、何々やったら当たって儲かったっていう、いろいろいるんですよね。そういった人いるんですけども、そういった人でさえ最低限のビジネス戦略を持ってるんですよね。なので、副業といってもビジネスです。ですので、何の戦略もなしにうまくいくはずはないんですね。で、怖いのがですね、とりあえず量でカバーするっていう、老害レベルのですね、指導が結構まかり通ってたりするんですよね。例えば、ブログはですね、初めはとにかく記事を書きなさいとかですね、指導してる人がいるんですけども、ちょっとやばいですよね。例えば僕の場合だったら、とにかく記事を書くっていうことで続けられない人が圧倒的っていうのはもう分かってるので、例えば外注さんを使う方法だったりっていうのをコンサルでも、最初からお伝えしてるんですけども、とにかくですね、数やればいいんだっていう単純な理屈では稼ぐことは無理ですよね。で、一番嫌いな仕様っていうのがやっぱり僕は数でとにかくカバーするって考え方なんですよね。合理的ではないということですね。あとは無駄な努力になりがちですね。無駄な努力になってしまう可能性がすごく高いと。とにかく量をこなせっていう指導が一番まずいと思うんですね。確かにですね、スタート時点である程度数をやるっていうのは、どんなことでもあると思うんですけども、ただですね、何も考えずひたすらがむしゃらにですね、量をこなすというのはもう昭和的な考え方というか、単なる時間の、浪費、体力の浪費になってしまいますよね。で、結果的に成果が得られず終わる可能性がとても大きいです。最低限の知識とかノウハウ、情報がない状態でですね、いくら量をこなしても生産性というのは上がらないですよね。ですので、そういった指導はまずいと思うんですけども、世の中にはそういった指導をする人、それに従ってしまう人はまだまだたくさんいると思います。で、ビジネスを始めて3年後ぐらいにまた再開しても、厳しい生活をしている人っていうのは普通にいるんですよね。これも本人が悪いのではなくて、そのメンター、いわゆる指導者が悪いケースですね。なので、正しい指導者を選ぶっていうのはすごく大事だなと個人的には思っています。で、ただのいい人だと稼げない理由なんですけども、いろいろな記事とかですね、YouTube だったりとか、動画を見たりしますけれども、投稿数はとても多いのに全く反応がないアカウントとかとても多いんですよね。で、これじゃ厳しいような反応ないよなっていうようなですね、ものを結構、見かけるんですよね。で、それだけ努力できるんだったらもうとっくに、裕福になってるよねっていうような人が結構いるんですけれども、無駄な努力が好きとは思わないんですけれども、可能性としてあるのは思考停止してしまっている、もしくは入れている情報がまずかった、もはやですね、僕から見ると本当にもう地獄のような状態の人が結構いるんですよね。やはりですね、せっかく良いコンセプトで、ブログだったり、動画を始めてもですね、見せ方があまりにもダメでもったいないなという人はかなり多いんですよね。で、ここにも書いてあるんですけども、いい人だから、ファンが増えるとは限らないっていうのがまた、厄介なところで、
誠実で良い人っていうのはですね、むしろビジネス的には稼げなかったりするんですよね。完璧を目指してしまったりとか、あとは、やはりですね、あまりにもその丁寧さを、重視するあまりにですね、スピードが落ちてしまったりとかですね、まあそういったいろいろな理由があるんですけども、誠実でいい人が稼げるかというとは全然違ってたりします。で、かといっては不誠実にしろっていうことではないんですね。ビジネスも不誠実にしなければいけないんですけども、ただビジネスの感覚を磨くためには単に誠実ではダメっていう話ですね。なので、ビジネスではやはりそのビジネスで必要な感覚っていうのを磨く必要があります。ただ誠実な人、ただ誠実な人、ただいい人っていうのは世の中にいくらでもいるので、その他大勢に入った瞬間に確実に埋もれてしまうんですよね。なので、他の人とは違うということですね。ある意味尖ってるって言い方もありますけれども、注目される、信用される。そのためにはですね、むしろビジネスの世界では尖る、違うっていうのが、大事になってきます。まあ、差別化戦略とも言うんですけれども、僕の場合はこれを分かってますので、あなただけの独自のですね、強み、いわゆるビジネス的に USP って言ったりするんですけれども、これをはっきりですね、ヒアリング、打ち合わせをしてですね、はっきりさせてからビジネスを進めていきます。で、正しい情報発信をすれば初心者がすぐに稼げる。まあ、これはですね、収入にする方法、マネタイズっていうんですけれども、マネタイズの方法を知ってるからこそですね、僕も情報発信を始めて比較的早い期間でですね、最初は失敗もしましたけれども、比較的、短期間で大きな利益を出すことができてます。で、まあ、はっきり言ってですね、実業ですね、いわゆるお店とか、実際の店舗とかですね、そういうオフラインビジネスで個人が、例えば月に100万円を超える利益を出すっていうのは相当な下積みが必要になるんですね。で、まあこれっていうのはその人に、かなり依存した部分が多いからですね、実際の、リアルビジネスではですね、その人、属人的、人に依存したセンスが必要になるからこういう難しさがあるんですよね。まあ、ただ努力すれば売り上げが上がるわけではないという世界なんですよね。ただですね、一方でオンラインのですね、情報発信は努力でなんとかなる部分がまだまだあるんですね。要はですね、正しい知識があるかどうかでほぼ決まってしまうというところです。その、情報発信でですね、やっていくわけなんですけれども、どの分野で情報発信を進めていくかということなんですけれども、ブルーオーシャンを狙っていきます。このコンサルでは。僕がその育成するですね、お金の先生っていうのは、従来のいわゆるファイナンシャルプランナー、FP では絶対真似できないビジネスモデルを作っていきます。特にですね、ネットで情報発信するビジネスっていうのは、もう売上が非常に安定してるんですね。どんどん伸びてると。例えばですね、月に1万円、10万円稼ぐのも苦労する人っていうのも、いるんですけども、それは単にですね、方法論を知らないだけなんですよね。正しい知識、方法を知らないというだけです。で、僕が、今回お伝えするのはビジネスの本質的な要素になります。で、短期的に儲けようという話ではありません。もう、何年もですね、このビジネスモデルで、長きにわたって稼いでいこうということです。で、さらにですね、考え方を応用してあらゆる業界に通用するっていう考え方をお伝えしていきます。で、このネットビジネス、インターネットでのね、ですね、ビジネスっていうのは、初心者にも簡単に、マネタイズがしやすいんですね。お金にするのが難しくはないと。トライアンドエラー、いわゆるその試行錯誤がやりやすくですね、構造上仕組み化もしやすいんですよね。で、あとはさっき言ったようなリアルビジネスと違ってですね、属人的、いわゆる人に依存した要素が少なくてですね、正しく行動すれば誰でも同じような結果になりやすいっていうのが特徴になります。再現性っていうんですけれども、ある程度この再現性が確保されているのがこのインターネットでの情報発信になります。で、本当にオフライン、いわゆるその実業でですね、お店とかで起業するっていうのは、正直その人に依存した要素、あとはコミュニケーション力とかリーダーシップとかですね、本当に必要なものが多くて再現性がないんですよね。ただこのインターネットでの情報発信というのはですね、コツさえつかめば誰でも同じような結果が出せるということです。努力が実りやすいとも言えますよね。で、あとやっぱり特徴的なのは、僕の場合も 95% 以上ということなんですけども、利益率が異常に高いんですよね。なので、一旦仕組みさえ作ってしまえば、それだけで食べていくことっていうのはできます。で、今回ですね、お金の先生、養成コンサルで学ぶ価値なんですけれども、今の時代ですね、ネットで情報自体は手に入れることはいくらでもできるんですね。ただ問題なのはですね、
どの情報を信じるべきなのかっていう選択ができないとかですね。あとはその情報の質の問題ですね。無料の情報の。まあ、あとはですね、本当に細かい、肝の部分ですね。ノウハウの肝の部分っていうのはネットでなかなか出てこなかったりしてます。あとはもう体系的に学ぶ、きちんと1から10までですね、体系的に学ぶっていうのが難しいっていうのはありますね。なので独学でやろうとするにはそもそも時間がかかりすぎてしまう。で、さらに実際に自分が手を動かした段階ですぐに聞ける相談手がいないっていうのもかなり厳しいですよね。まあ、問題はいろいろあるんですけれども、まあ、こういったですね、悩みや問題を解消して、事業化していくのが今回のお金の先生になります。まあ、ただですね、お金のことをですね、体系的に教えられる人っていうのはほとんどいないんですよね。なので、ここにチャンスがあります。お金の先生っていうのは、お金の教育を事業にして収益を上げていく形になります。まあ、例えば学べることとしてはですね、お金の先生として圧倒的に差別化できるポジショニングですね。あとはゼロからお金の先生になって、自分のビジネスとして拡張させる、今結果が出る考え方ですね。あとはネット上での情報発信をお金に変えるマネタイズの最短の方法というのをお伝えしていきます。で、最後にですね、今回参加していただいたあなたには、稼いで長期投資に回したいという方も多いと思うんですよね。なので、一定期間のその投資継続とかですね、一定の条件はあるんですけれども、元本保証みたいな形の、他にはない条件のですね、SP500 インデックス投資とかですね、そういったクローズの超有料案件も、特別にご紹介させていただきたいと思っております。で、最後になりますけれども、まあ、一つだけスピリチュアル的な観点で言うと、まあ、お金について正しく学んでですね、お金と正しく向き合うようになるだけで、お金っていうのは集まってくるんですね。不思議なものなんですけども、これは僕を含めて多くの仲間が体験している事実です。まあ、正しく学んで正しく向き合うだけでお金が集まってくる。まあ、あなたにはですね、半年から1年以内にお金の先生として、まあ、月最低50万円以上安定して稼げるようになっていただきますので、僕と一緒に頑張っていきましょう。それではよろしくお願いします。ありがとうございました。